今大船で飲みに行くならここ大船に新しくできた店内の至る所に越後古材が使われてるフレンチ出身のシェフが手掛けるメニューはどれも絶品でまた食べたくなる。和牛イチボの炭火焼き、国産牛サーロインの贅沢しゃぶしゃぶ、口の中で肉がとろけるうまさ。国産牛とウニの土鍋ご飯、こんな贅沢丼が食べれるのはここだけ。デザートの生抹茶の最中もめちゃくちゃ可愛い。そんなここは趣向バー